どうも、日本語で喋りましょうの岡戸です。このポッドキャストでは自然な日本語でいろんなテーマについて話しています。このエピソードのスクリプトを読みたい人はぜひパトレオンをチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい。今日はメキシコについて話したいと思います。実は僕、先週メキシコに行ってきました。で、なぜメキシコに行ってきたのかというと、僕の妻の社員旅行が実はあって、それでメキシコのカンクンという町に妻と他の会社の同僚とか一緒に行ってきました。それに僕も誘ってもらったんです。なので今日は僕がメキシコに行ってどう感じたのか、メキシコはどうだったかについて話したいと思います。で、まず思ったことはですね、カンクンは思っていた以上に蒸し暑かったです。ちょっと日本の夏みたいな気候でした。でも日本の夏の方が暑いかなって思いましたね。というのも、カンクンの僕が行った街は日本の例えば東京とかみたいにビルがいっぱいあるようなところじゃなかったので、もっと自然とか海とかがあるところなので、気温自体は結構高かったんですけど、日本にいる時ほど暑いなとは感じませんでした。もちろんちょっと暑かったですけど、日本の夏の方がきついなっていうふうに思いましたね。で、本当に今言ったように自然もたくさんあったので、ホテルのね周りを歩くだけでもすごい非日常を感じられて、楽しかったです。で、メキシコの人はどうだったかというと、すごいフレンドリーで優しいなと思いました。皆さんももう知ってるかもしれませんけど、日本はハイコンテクストな文化と言われています。ハイコンテクストな文化っていうのは相手を察する文化ですね。あまり話さないでも相手の言っていることがわかるということですね。で、意外かもしれませんけど、実はメキシコもどちらかというとハイコンテクスト寄りの文化なんです。なので、例えばメキシコのレストランで僕が食事をしていた時に、隣のテーブルの人が何か美味しそうなものを飲んでたんですね。で、それを僕がいいな、美味しそうだなって思いながら見てたんですよ。そしたらウェイターの人が僕に声をかけてくれて、同じ飲み物欲しいですかって気づいてくれたんですよ。で、お願いしますって言ったら持ってきてくれて、なんかすごいそういう細かいところも気づいてくれるんだと思ってびっくりしました。で、他にも僕がお店で買い物をしている時に、僕が商品について何か説明してほしいなって思いながら何か商品を見てたんですね。そしたら店員の人が僕の方に来てくれて、で、商品について説明してくれたんですよ。僕がちょっと手伝ってほしいなって思ったタイミングで来てくれて、すごい助かりましたし、他にもお店の商品をなんか持ちながら歩いてて、ちょっと困っていた時にすぐに買い物かごをくれたりとかして、メキシコのおもてなしの文化すごい素敵だなって感じました。それからメキシコでは日本であまり見かけない動物もいて面白かったです。例えばホテルの周りを歩いてる時にイグアナが普通にそこら辺にいて、最初はやっぱりびっくりしました。日本にも多分動物園とかに行ったらイグアナが見られると思いますけど、動物園の外で見られることっていうのはないので、やっぱりメキシコにはこんな面白い動物がいるんだと思ってちょっと感動しました。あとよく見たのはアカハナグマっていう動物です。これはどんな動物かというと、日本のタヌキ
みたいな動物ですね。タヌキよりももうちょっと細い感じの動物ですね。もうちょっと細いバージョンのタヌキみたいな感じでした。で、実は僕日本でタヌキを見たことがないんですね。なので日本のタヌキは見たことがありませんけど、先にメキシコのタヌキを見ることができました。他にもね、日本では見ないような色の鳥とか、日本ではあまり聞かないような鳥の声が聞こえてきて、すごい面白いなと思いました。すごい自然が豊かで感動しました。で、他にメキシコで何をしたかについても話したいと思います。で、まず行ったのがチチェンイッツァです。これはどんなところかというと、マヤ文明の遺跡で世界遺産にも登録されているすごい有名な観光地です。で、そのチチェンイッツァというところの中でも特に有名なのが、すごい大きいピラミッドです。エル・カスティージョと呼ばれる大きいピラミッドがあるんです。皆さんももしかしたら写真とかで見たことがあるかもしれません。僕もね、写真か多分 YouTube の動画かどこかで見たことがあったんですけど、やっぱり実際に見ると全然僕が写真で見たのとこのスケールが違いました。実際に見るとめちゃめちゃ大きいです。どのぐらい大きいかというと、そうですね、10メートル20メートルぐらい高さがあったんじゃないかなと思います。ちょっと正確な大きさはわからないんですけど、めちゃめちゃ大きかったです。で、ガイドさんの話を聞いたら、このピラミッドはただの建物じゃなくて天文学とも関係があるらしいです。どういうことかというと、春の日とか秋の日とか季節によってこのピラミッドにある階段の影の形が変わったりするらしいんです。そういうのを考えて作られたと思うと、当時の技術はすごい高かったなって感じましたね。で、遺跡はこのピラミッドだけじゃなくてすごい大きい広場があって、で他にも昔スポーツをやっていたところとか他のいろんな建物があって、その昔のマヤ文明の人たちがどうやって生活していたのかがちょっと分かるような形でした。で、それだけじゃなくてこのチチェンイッツァにはたくさんお土産も売ってました。例えば、木の人形とか、あとは服とかドレスとかいろんなものが売っててすごい可愛かったです。僕もすごい可愛いなと思ったので、動画を見ている人はわかると思うんですけど、このジャガーの置物を、僕も買っちゃいました。それからその後はセノーテにも行きました。セノーテというのはどんなところかというと、ちょっと説明するのが難しいんですけど、石灰岩っていう岩があって、でその岩の地面が崩れてできた天然の穴で、そこに水が溜まってるんです。地下からこう出てきた水が溜まって、簡単に言うと自然にできたプールみたいな場所です。で、このメキシコのユカタン半島っていうところにはいろんなセノーテがあって、それぞれ違う雰囲気があるらしいです。で、僕が行ったセノーテはすごい神秘的な雰囲気でした。本当に何て言えばいいのかちょっと説明するのが難しいんですけど、本当にファンタジーの世界の中に入ったような、そんな綺麗さでした。で、セノーテっていうのはこう見るだけじゃなくて実際に水の中に入って泳ぐこともできるんです。で、もちろん泳ぐことができるので実際僕も泳いでみました。で、結構
プールみたいなので水がそこに溜まってるので本当に綺麗なのかなと思ったんですけど、実際近くで見ても水が結構透明ですごい綺麗でした。で多分水が綺麗だからだと思うんですけど、たくさん魚も泳いでました。ちょっとね地下水なので少し水は冷たかったんですけど、その日はすごい天気が良くて暑かったのですごい冷たい水の中で泳ぐのは気持ちよかったです。で他にもカンクンからフェリーに乗ってイスラムヘーレスという島にも行きました。これもすごい良かったです。というのもフェリーでカンクンからイスラムヘーレスというところに行ったんですけど、フェリーの上でライブで音楽を演奏してくれる人がいたんですよ。なのでめちゃめちゃ雰囲気が良かったです。で周りにいるメキシコ人の観光客の人もこのライブで演奏している人と一緒になってみんなで歌を歌っててすごい楽しかったです。僕はスペイン語があんまりわからないんでこの歌に関してあんまり何を言ってるのかわからなかったんですけど、雰囲気はものすごく楽しめました。でそれからイスラムヘイレスに着いた後スノーケリングもしました。僕実はスノーケリング今までしたことないので初めてスノーケリングしてみました。でも本当に海が透明でめちゃめちゃ綺麗でした。僕が今まで見た海の中で多分一番綺麗だったと思います。でもちろんスノーケリングをしながらいろんな魚を海の中で見ることができました。魚の中には大きいマンタもいました。実際にね初めて野生のマンタを見ることができてすごいテンションが上がりました。日本ではね沖縄が海が綺麗なことで有名なので、今度は沖縄に行って沖縄の海でも泳いでみたいなと思いました。こんな感じでね今日は僕がメキシコで何をしたかについて話してみたんですけど、日本ではねなかなかできないいろんな貴重な体験をすることができたので、皆さんももしメキシコに行く機会があればぜひ今日のエピソードを参考にしてみてください。はい。ということで今日はメキシコについて話してみました。皆さんはメキシコに行ったことがありますか？ぜひコメント欄で教えてください。それから今日の話を聞いて少しでも面白いと思ったら、ポッドキャストのフォロー、YouTube の高評価とチャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。それじゃあ最後まで日本語で喋りましょう。聞いてくれてありがとうございます。今日話した内容の振り仮名と英語訳、重要単語リスト付きのスクリプトを読みたい人は、リンクに載っているパトレオンのサイトをぜひチェックしてみてください。そこで話してほしいテーマもリクエストできるので、どしどしメッセージを送ってください。それでは皆さん、さようなら。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。